私はいつも空想にふけてるんで、だから取り留めないことでみんな絵ができてるんです。自然のものでそれが朽ち果てていくようなのをじっと見るのが大好きで、絵っていうのは自分で描きたいものをね描くのが絵で、自分で身近に触れるものの中から触発されて描くものだと思ってた。そのものの持ってる形というのが一つの力を持ってないといけない。内側でその形が外へ弾けるぐらいの強さを持ってないと、やっぱりそれはものとして出てこないと。絵描きというものは自分の作品の前に立つととても照れくさいんです。なんか自分が丸裸になってて、その前にこれ私の裸ですというのがこれフランス時代からの絵で、私がフランスに行ったのが31歳の時だった。そしてたまたまその頃加藤修一という人が新聞に連載をやってて、その挿絵を僕がやることになったもんだから、加藤さんにいろいろパリの事情なんかを聞いてたら、美術館を見て回るとか地方をずっと見て回るとか、絵は描かない方がいいよという。で十分にそれを見たという確信があったら、1年のうちから少しずつ絵を描き始めたらよろしかろうという。だからとにかく1年間は描かないで美術館を回ったりとかいろいろやりました。でようやく1年経った時に解禁にして日本から絵の具を随分持ってきてたんで、いざ描こうとなってその絵の具の箱を開けましたら、僕の使う色は一つもないんで、僕はね自分が使わない色を何でも持ってきたと思うが、これが不思議でしょうがなかったんだ。だから僕が日本にいる時にどんな色で描いてたかというのはたった1年の間にすっかり忘れちまってた。だから今これはもう、フランスの時の絵ですけど、日本の時の絵が並んだらもうどうしてこの同一人物かと思えないぐらいに色は変わってるんです。で当時パリは汚いパリだった。壁に100年200年の歴史が染みついて真っ黒い感じがして、私は九州の丹後町で育ったんだけど、これは俺のふるさとと同じだなとその時思った。だからその暗い中でずっとやって1年経って色がすっかり明るい色になったっていうのは、私は自分で不思議でしょうがない。まあそういう中で描いたんですけど、大体船で私マルセイユに着いて、マルセイユから浅草に乗ってパリに向かったんだけど、その時窓の外にひょいと見たらセザンヌのレスタック風景というその風景がずっと広がってるんです。その海とその向こうの岬と空というのが非常に透明にすっきりと浮かんでる。それを見た時、僕もここに生まれてここに家を建てればセザンヌと同じ絵が描けたんだと。だからセザンヌは恵まれてるなと思ったんで、こういう明るい中で描けばそのまま描けばいいんだなと思って。それからパリでモデルを見た時に、ピカソは恵まれてるなと思った。僕らは立体感の弱い女の像しか描いてないのに、向こうに行って裸を見たら胸幅も厚いし顔もギロギロっとしてて、ここで描いたらピカソと同じ絵が描けるんだから、ピカソは恵まれてるよなと思ってた。でその夏オランダの方に旅行したんですけど、夕暮れになると皆さん部屋が暗くなるもんだから、椅子を外に出して外で新聞読んだりなんかしてるんで、そうすると触れなずんだ上からの光にずっと動かないでいる人たち見た時、レンブラント光線というレンブラントは上からの光で描いてるという、何も感心することじゃない。オランダ人はみんなレンブラントじゃないかと思った。この絵はスペインで描いたんだけど、丘陵がずっとなだかな丘陵とか、そのずっとはるかに平原が続くとか、ゴツゴツした岩肌の土地が広がっていく。で夕暮れなんかになりますと太陽が長く当たってくると、その丘陵へ影が長く伸びていく。僕はあれを見た時にドン・キホーテの物語を思い出して、ドン・キホーテが自分の影が丘陵にずっと向こうの山まで影が続くのを見て、敵が来たと思って走り回ったりするという、これはやっぱりスペインの土地が醸し出す雰囲気だから。僕はようやく分かったのは何も日本人が向こうの真似をしたってこれはまるでつまらないんだと。
つまりそこに行くとそのままの姿である。でそこでおのずからそういうものが浮かぶという。ただ一つ私が向こうで憧れたのは、向こうの人は感覚的に立体感というものがある。あらゆる動作とかあらゆるその感覚の中にいつも立体で入っている。僕らはいつも平面でものを考える。私芸大で教師をやったことがあるけども、一人ずつ3メートルだよとか4メートルだよという区切りをつけて、そうすると学生たちはここまでが自分の壁だと思ってそこで絵を描いてる。そしたら一人留学生がやってきて、これがトラブルになって教科室にその留学生と日本の学生がやってきて、つまりその留学生はじゃあ平面はどこまでが自分の領域かと、壁だけでこっちの面までの領域というものを僕らは頭に入れてなかった。それから切腹という映画がパリにいる時にやってきまして、僕らは切腹という時こう横にこうお腹を切る、これ切腹なの。向こうの人は切腹というのは縦に切るもんだと思ってた。だからそこの場面が非常に異様だった。よく向こうの人がパンを切る時に手に持っていきなり手前の方へぐさぐさっと切っていくけども、日本人は台の上に置いてカチャカチャカチャってやるから、立体に対する考え方がまるっきり違うんです。日本の場合はただ広がっていけばよい。日本画というのはどこが平面で道でどこが空かということはない。あるその一つの空間の中に置かれているけど、ヨーロッパ人の絵というのはそうはいかないんで、私はせっかくやってきたんだからそうはいかないところをなんとかやりたいなと思って。これは私はパリの郊外に住んでまして、丘陵の中腹にアトリエがあったから、その中腹、そうすると向こうの丘陵がまたずっと一旦下って向こう側の丘陵が窓いっぱいに並ぶんですね。私はその上下でずっと延々と続いている風景をいつも眺めして、そうするとね、なんとなく丘陵に人が座ったら面白かろうというような、そういう幻想で描いたんですけど、私はしょっちゅう空想にふける男で、これは小学校の時からそうなんですけども、授業中でも窓の外を見てはなんとなくいろんな空想して、そして急に僕を名指された時に何が何だかわからないというのがしょっちゅうありまして、つまり立派な造形としてこういうものを想像したというんじゃなくて、取り留めないことでみんな絵ができてるんです。この絵もそうですけど、丘に日が落ちるところをいつもこうやって夕方眺めてた。その球場だけが人間みたいに見えたり、いろいろ描きました。だから私のパリ時代の絵は丘陵を境にしたような絵が多いんです。もう私はこの風景だけの中で生きてたような感じなんです。でこの僕の後ろにあるのは、これは日本に帰って私は玄界灘のところに仕事場を持ってて、夏はそこで仕事をするんです。そこはしょっちゅう台風が来る。である夏、瞬間風速50メートルという最大の恐ろしい台風だということだったで、アルミサッシの窓がたわわになって雨がじゃんじゃん入ってくるんです。でバルコニーに南方の大きな壺を置いてた。これに書いてあるこれぐらいの壺なんですけども、もう部屋中が雨だらけみたいなたわわになってきた時に、その壺はどうなってるんだろうかと思って上からひょいと覗いてみましたらば、その壺はゆっくりと動き始めたんです。倒れないで。だから一体これは何なんだろうと思って下へ降りていって、そしたらそれがゆっくりと僕の方へ向かってゆっくりと本当に近づいてくる。でもうすごい嵐なんですね。そうしましたらずっと手前まで来て、すぐドアの近くまで来たなと、そこピタリとそこで止まりまして、今度は嵐の雨が絵巻物の火炎みたいに雪雲の筋になって、そのバルコニーの中ですごい波状のやつがギリギリに回ってる。でそれが最後はどうなるかと思ってましたら、一瞬にしてこの壺が消えた。つまり木っ端みじんになってちりぢりになって小さい破片になって上からわーっと落ちてきた。だから目の前にあるものが現にあるものがなくなったというこの不思議さが私は忘れられなくて、とても私のところ景色がいいんですけども、実はその悪魔が中にいて、それが美しく僕らに自然を見せてるだけだけど、本当はその正体というのはこれぐらい何とも知らない恐ろしいもんだというのがそれから目に染みたんです。
それからというものは本当に美しいものは恐ろしいものなんだという、恐ろしいから怖いんだというのを実感しまして、例えばゴヤが描いたマンハの像というなんかはとても美しい女の裸だけど、そのゴヤという人の晩年はとても恐ろしい絵を描いてるんで、もう得体の知れないなんだかお化けを描いたり、それから戦争では人間の肉体をそのままぶら下げたり、だからあんな恐ろしいものを描く人が描いた時の女の美しさっていうのは異常なもんだなと思って、まあゴヤでもピカソでも晩年になってきまして恐ろしい絵を描いてる。私もだいぶ年が彼らに近づいてきたから、これからは恐ろしい絵を描かなきゃいけないんじゃないか。だけど恐ろしい絵っていうのを心がけて描いてもこれは恐ろしくならないんでね。まだこんな絵ですからのんびりしておりまして、恐ろしい絵にはなかなか到達しない。で、私は自然のものでそれが朽ち果てていくようなのをじっと見るのが大好きで、自然から出てきたものはどのように僕が散らしてどのようにまた集めてもなんとなく一つの緊密な美しさを持ってるんで、これは枯れた葉っぱなんだかそういうのを拾い集めてアトリエでいっぱい積み重ねてそれを描いたやつ。これは山の断片なんですが、大分県に石灰を取る山がありまして、上からスライスしていくわけで、土の層になってるんですね、ずっと。私はこういう自然のなんか虐待されながらまた自分の自然を取り戻そうとして、しかもそれがさらされながら歳月に耐えていかなきゃならんという、その時にまた自然の側へ帰っていくような、なんかそういうものを好きで、大体私は自分が炭鉱育てたもんですから、そこには普通の自然はなかったの。私はだから子供の時から絵本を見ても都会の様が描いてあったり田舎の様子が描いてあったりするのを見て、一体僕の生まれたところはどうして絵本にならないんだろうって不思議で思ってたんです。つまり非常に人工的な地底を掘り出して山になったのは母体山と言いますけど、そうでないのはそれで地面をずっと上に積み重ねていきますから、ハーモニカ状に土地ができるんで、そこへまた家を建ててるもんだから、非常に人工的ないわゆるよく戦争画である要塞みたいなそういう地形になってるんですね。それでもちろんそうなるとあまり木が生えるとか花が咲くとかそういうことがない。人間というものはその生まれた土地がかなり大きいんじゃないかと。私はだから柔らかい花だとかそれから貴婦人をなんかを描くというのに思わないんでね。やっぱり泥まみれの女の人の方が貴婦人よりは僕は、絵にはしたい。これ絵の上の問題で実際は人間としては別ですけども、絵の上ではやっぱり汚い人が非常に魅力がある。私は美術学校に入るためには石膏デッサンが試験になりますから、石膏デッサンというものをまず勉強しなきゃならない。この石膏デッサンっていうのは嫌でしょうがなかった。だから入った時に先生が「君はよく通りましたね」って言ったんですけど、絵というのはもっと身近なもんで、自分で身近に触れるものの中から触発されて描くものだと思ってた。つまりね、石膏デッサンというのはね、西洋人の顔なんですね。自分の親父だったり、奥さんだったりするようなそういう顔をずっと作った。だから僕らが見た時はあれはまるっきり人間の顔として見てないんですよね。そしてそれのまた作られた彫刻だからクラシックな。でね、それを見てね描けって言われてもね何の興味もないんですね。絵っていうのは自分の描きたいものをね描くのが絵で、いつでも描きたいものを描いてね、もう油絵の具を描きたかったら最初から油絵の具で描いたらいいと思って、そうするとね自分のデッサン力がないということがしみじみ分かってくるわけです。俺はこういう描きたいものを描く力がないけど、それはどういうわけだろうというんで、ものに即してもう一回ものを見るという、その時に自分のデッサンの勉強だと思ってるんですけども、そのものの持ってる形というのが一つの力を持ってないといけない。例えばこの瓶なら瓶を描きました時に、この瓶が一つのここにあるという内側から、ね、一つ内側が持ってる力、それから今度は外に
それが向かって発散する。逆に言うと周辺から目に見えない力が押し寄せてきて、内側のものと外側のものとで拮抗していくようなある力の、それを勉強するのがデッサンじゃないかと私は考えてるんですけど、私ははっきりねこれを書こうというあれがないんですね。いつも頭の中でどっか出かけてて空想癖があるから、なんとなくぼんやりとこういうものを書こうというような、そういうことで取り掛かるもんだから、本当はね題がないんです、僕のは。で名前をつけるというのはそれにふさわしいということはあんまりないんですね。私は暁に収めるという行事というんですけど、親父はそのつもりで書いてるんだけど、僕はとても朝寝坊で夜更かしなんで、ね、それでお前は暁かと言われてもね、これはやっぱり題はそれぐらいいい加減なもんじゃないかと。展覧会で作品持って行ったら「明日までに題つけてください」って言われるから、帰り電車に乗ってアナウンスで「電車が来ますから白線までお下がりください」って言ったら「あ、白線まで下がって」っていうのをメモしてで「50年降りてください」って言うから「降りてからになってください」って言うから「あ、今度は俺の順番だ」って「あ、俺の順番」っていうのにそうしていくと電車に降りるまでに10や20ぐらいすぐできるんで、それをまず書いておきまして、断片をいっぱい置いて絵の前にずっと並べて、これとどれが良いかって言ってこう当てはめていくんで、ちゃんと決めてる時に風が吹いて飛んだらまた違ってくるからいい加減なんで、つまり題名というのは非常に抜き差しならん人もいると思いますけど、僕のはいい加減だから題を見て絵を見ないようにしてください。中学の時の江野先生が日本画の先生だったで、1週間ばかり日本画を習ったので、炭火で二皮をトロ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 溶かしましてね、なんかやることはまだるっこいのね。だからね、これならやっぱり油絵の方がいいなと思ってね。だから私はこういうものを描きたいという時思いつきだから、最初からそれが絵になるわけがない。そうするとしょっちゅうやり直しをやらなきゃね。でやり直しができるのはやっぱり油絵の方が一番できるんでね。それでずっと油絵描いてたんですけど、今になってみるとね、どうも油絵というのはもう僕の性に合わないなっていうのは分かってきた。で水墨画というんですかね、あれが一番いいなというのがね僕の中にあるんですね。ただね、今度は水墨画の方に人に聞いたら、墨がどうだの、すずがそうだどうだので、紙がどうで動作が引いてやったらこうなるのああなるのって、ややこしいなというんでね、怠け者だからそのままね油絵を描いてるんで、本当は誰かが手を取り足を取って、先生はこういう効果を出したかったらこれに書きなさい、こうしなさいって教えてくれれば、そういう人がいたら俺はすぐでも転校したいと思ってるんですけど、情けないね。私はいつもね情けないんですよ。なんか必死になってやるということがなくて、なんとなく仕方がないというような、なんとかシーンとしましたね。もう申し訳ないかと思って、いや本当は一生懸命って書いてるんですけど